マラム18号のゆったりトーク。よいしょ。はい、ゆったりトーク始まりました、はい。あるテーマに沿ってゲストの方と、トークをしていくっていうね、はい、企画なんですけども、はい、はい、今日のゲストは、はい、はい、私3度目の登場、松本さんです。どうもー、ブイブイブイ。企画の趣旨が潰れてしまいます。いや、ごめん、それは僕のせいではないです。てか、もういいでしょ、ゲストとか。もういいですか。もう僕でいいでしょ。もういいですかね。これ見ておられる方に聞いてみないと分かんないですけど。あ、そうですね。いいですかね。僕はいいですね、全然ね。いいかどうか、はい、まだコメントいただけたらね。あ、ほんまですね。いいか、あかんかどうか。お願いします。あかんわ、きついな。まあでも今日もよろしくお願いします。お願いします、はい。毎回テーマに沿ってトークしていきますけども、はい、今回のテーマは、ファミコン。ファミコン。ファミコン。ね、これはまた懐かしい。はい、ね、子供の頃やりましたね。やりましたね。やりました。あ、やってた？テレビゲームとか。やってましたね。本当、もうスゴロクとかじゃない。なんで俺だけそんな遊びやる。なんでテーブルゲームやる。俺だけ。福笑いとか。正月しかしてません。やってました、やってました。やってたんですか。14インチのテレビでやってました。めっちゃちっちゃいやつでやってましたね。ちっちゃいな。ファミコン持ってましたね。持ってましたか。はい。ねえ、懐かしいね。まあいろんなゲームあったけどね。なんか、あれある？印象に残ってるゲームみたいなのある？僕、何やったやろう。多分一番初めて買ったファミコンのソフトが、うん、あれ何やったっけな、警察のやつなんですよ。警察、なんか漠然としてるな。何？マッピー。あ、ネズミの、ネズミの警官のやつあったでしょ。 あれ僕初めて買いましたね。あれを説明するのにネズミのやつっていうの分かるけど、警察のやつっていうの。警察でやったじゃないですか。職業とんねんや。そうですよ、僕やってましたね。マッピーはなんかピョンピョンってなんか、そうです、そうです。なんか、はい、ゴムみたいな上で飛んで、そうです、そうです。飛べすぎたら切れちゃうみたいな。そうなんですよ。なんかネズミ、そのルール知らんし。あったな。やってましたね。めっちゃ古いな。めっちゃ古いですね。うん、僕はいろいろゲーム持ってたんですけども。あ、そうなんですか。一番ちょっとインパクトがあって印象に残ってるのが、はい、マインドシーカーってやつ知ってる？うわ、わかんないっすね。ファミリーコンピューターで、はい、なんでそこはっきり言うんですか。ファミコンって最初のお題言うてんのに。ファミリーコンピューターって言うねん。ちょっと恥ずかしいわ。ニンテンドーファミリーコンピューターで。いや、ちゃんと言うな、言うてんだから。別にファミコンでわかりますから。はい。それで、はい、超能力が身につけれるっていうゲーム。ほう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 。すごいやろ。いや、もう漠然としすぎて。超能力が何なんすか。だからそのゲームをしたら、はい、超能力が身につけれる。嘘つけー。あんねん、出てて。ほんまですか。マインドシーカー。そんなゲームあったんすか。そうはね。で、実際やってたわけですよね。やってた。なんかエスパー清田っていう能力者が、まあ実際におる。あ、そうなんすか。らしいんだけど、はいはいはい、その子が出てきていろいろ超能力のやり方とか教えてくれるみたいなんで、ほう。ほんで画面にスプーンの絵が浮かんで、はい、A ボタン連打してスプーン曲げていくって。いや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 、超能力ちゃうやん。必死な努力があるじゃないですか。ほんで曲がったら、お、見事超能力使いましたね。どこがやねん。全然超能力がなんもないじゃないですか。ただの努力。もう僕ついてますから。超能力はついてますから。その当時から変わらず持ってるんですか。そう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 、コントローラー羊じゃないですか。コントローラーあ、そんなゲームがあったんですか。そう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 。あと、はい、僕タッチっていうゲーム買ってん。タッチっていうのはタッチですか。そう、アニメの野球の。はいはいはい、はい、あったんですね。あってあって、はい、俺買って、まあ、てっきり野球ゲームかなと思って。ああ、はいはいはい、まあまあタッチ自体が野球のね、うん、お話ですから買ってんけど、はい、なんかいなくなった10匹の犬を探しに行くっていう。うわ、ほんまどうでもええやん。10匹も犬いなくなることないし。タッちゃんとカッちゃんと、はいはい、あとミナミちゃん3人で犬を探しに行くっていうゲーム。いや、もうそんな話ちゃうじゃないですか。ほんで敵が出てきたら、敵がなんか変な敵、なんかよう分からん敵がおんねん、はい、敵が出てきたら殴ったりボールぶつけたりするっていう。めちゃくちゃな。
ボールはまだ分かりますわ。殴るはただの暴力。殴るシーンだからなかったからな。なかったですよ、ね。イメージ崩れるわ。崩れますね。まあまあアニメがね、それとファミコンのゲームになるっていうのが。そう、結構ありますもんね。うん、あるある。なんかその有名人のゲームもあったよ。はい、有名人のゲーム。あの田代正史のプリンセスがいっぱい。大丈夫なんかなって。プリンセスがいっぱいはまだいいですよ。プリンセスがいっぱい。その前はちょっとゴニョゴニョゴニョぐらいにならへんないと。T のプリンセスがいっぱい。なんかエロい。あったんすね、そんなの。そう。なんか妖精が、なんか おとぎの国から妖精がガってきて、なんかプリンセスがさらわれたから助けてくれって、あの田代正史に依頼する。一番依頼したわ。一番あかんわ。依頼する人間違ってる。そう、絶対あかんやつですよ。そういうゲームありましたね。いっぱいあります。いっぱい結構やってるんですね、ゲーム。本でやったらやってる。なんかもう、はい、結構裏技とかもあったでしょ。ありましたね、ファミコンで。はいね、なんか無敵のコマンドとかありましたなんかあったやろ。ありましたね。俺あれで1個な、はい、自分で発見したすごい裏技があんねん。え、自分で発見したんですか。うん、これ多分な、世間に出回ってないです。すごい裏技だと思うね。え、そんなレベルのがあるんですか。あのゲームあるやん、あの元祖最勇気スーパーモンキーズってゲームあるやんか。あれは、分からん。元祖最勇気スーパーモンキー、もうごちゃ混ぜ。元祖やん。あ、元祖、なんか、アートはならんもんね。元祖最勇気スーパーモンキーズ、うん、なんか最勇気のお話ですか、ね、ゲーム。そう、はいはいはい、悟空と猪八戒と、佐五条。佐五条、はい、和尚さん。和尚さん、はい、ね、そうですね。冒険すんねんけど、はい、まあフィールド上、ドラクエみたいにこう冒険していくねんけど、はい、コントローラーって、はい、ワンコン、ツーコン。ああ、そうですね。で、もう一個つけれるコントローラーって特別に。おお、あった。なんか連射ができるみたいな。はいはいはい、ありました。はい。あれをつなげんねん。はい。ほな言うたらワンコンが2つになってる状態。あ、そうですね。どっちで操作しても動く状態。はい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 。で、こっちのコントローラーでは右を押して、はい、こっちのコントローラーでは左を同時に押すねん。はい。ガッと押したらどうなると思う？どうなんですか？画面がガーッとなって地形が変わんねん。それバグじゃないですか？地形が変わって、あのすぐゴールまで行けるって。全然思んないじゃないですか。楽しめないじゃないですか、ゲームが。すごい。マジですか？すごい裏技発見した。地形変えてこれ。世界観変えて持ってますからね。それもこれもあのマインドシーカーで身につけた超能力。違うわ。あなたそれは必死の努力や。ボンバーマンっていうファミコンのゲームがあった。あったでしょ。爆弾置いていくやつだ。そうです。で、爆弾を両方自分のね、いけないところに、うん、こう置いてしまって挟まれて爆発してこうやられてしまうみたいな、あったでしょ。あったこれ何でかどうなったか分かんないですけど、爆弾をすり抜けてたんですよ。爆弾ボンボンで、あーかんもう逃げられへん、カチャカチャカチャってやったらスンって、おい、飲めボンバーマンなんですり抜けた、無敵やん言うて、なんでそうなったか分かんないですけど、ありますね。別になんかそういう裏技の操作したわけでもなくて、下わけでもなく、はい、スンって、はい、ほんで、敵が仕掛けた爆弾にボーンってなっても普通に歩いてね。もう分からん。面白くない。死ねへん。面白くないな。全然ボンバーせんかった。全然ボンバーしてた。ただのバンやってましたから。バンがフィールド上歩くっていう。歩くっていう。壁も爆弾もすり抜けていく。肩で風切って歩くだけのゲーム。僕ゲームのあれじゃないんですけど、うん、タイトルとかであのこう言うてくわけじゃないですけど、うん、ファミコンってこう衝撃に弱いじゃないですか。ああちょっと引っ張ったらすぐビーンってなったりね。ほんで僕初めてやった時に、うん、そういう状態になって、うん、で一回消すじゃないですか、うんうん、でもう一回オンにしてもつかなかったんですよ、うん、ほんでこれどうしたらいいか分からへん、うん、何をどうしても全然直らへんと思って、うん、で友達にその当時電話して、うん、どうしたらええのって聞いたら、うん、フーってしたらええのか。やったでしょ。フーな。で、あ、そうか、フーってしたらええんやと思って、僕電話切って、うん、そのソフト取って、うん、フーってやるのも、うん、普通にこうフーってやるって分かってなかった、子供やって、うんうんうん、めっちゃくっつけて、うん、フーってやったら、ここめっちゃ鉄の味して、血出てるんですよ。
お母さん！なんかカセットの中のなんか金属の部分で切れた。切れたんです。それに血がついてもう二度とカセットがつくことはなかったですね。うわそれ用に立ったわ。ありましたな、うん、それ俺も封を、はい、あれ埃とか飛んのかな、封って分からんけど、あれしたら治るな、あのつかなかったゲームは。そうですそうです、はい、あれ知らんくて、小学校の時に根本くんかな、おうおう、根本くんっていう子が、はい、一緒にファミコンしてたんやけど、はい、急に使うようになったから、はい、これ封したらいいねんって言って、それで生きてフーってしたら、はい、プーなんか唾入って、唾が鼻振りついて、俺も二度と使えない。液体に弱い、血とか唾とかなんやねんですね。弱い弱いですよね、弱いわほんまに。なあやりましたね。あ、あとなんかそれで、はい、あったが、はい、高橋名人、あ、はいはい、あの連射が速い、そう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 、はいはいはい、僕ら小学校の時のスーパーヒーローですね。そうですね、ファミコンめっちゃ甘くて、この1秒間に16連射すごい速いです。16回こうボタン押して、はい、なやってました。あやってね、すごい、あれがもうすごくて、はい、でもあれ嘘ちゃうかみたいな、ほんまに1秒間に16回押してるん嘘ちゃうかみたいな、はい、な噂も出てて、はい、で俺は信じててんずっと、はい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 、あの16回押せてると。そうですね、で俺めっちゃ好きやだから、うん、あの高橋名人物語っていう漫画を買ったんよ。はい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 な、はい、これ見たらもう嘘か本当かすぐ分かるわと思いましたね。物語さん見たらと思って、はい、で見たら初っ端が、はい、高橋名人が生まれた瞬間が、はい、あのへその緒が首に巻きついて生まれていたから自分で引きちぎって出てきたあもう嘘もう嘘ちょっと待ってちょっと待ってと思って、いやこれはちょっと怪しいなと思ったけど、いや16連射でほんまやと思って、はいそうですね、次見たらなんか、はい、あの子供の頃に山で熊と相撲を取って熊を投げ飛ばしたって話。いやもう嘘、もうダメだ、もうずっと嘘、もうダメだその後何見ても信じられへんみたいな、もう無理ですね、16回とか見てもね熊と相撲を取ってもう金太郎やんパクってますやん。まあ多分高橋名人さんの思惑とは違うのに言ったんでしょうけどね。そへその引きちぎり母体への衝撃半端ないお母さんもやめてやみたいなへそのやめてや、チキラタケあんた名人か知らんけど何でも名人ってなってる名人やからってやっていくことが悪くない何でも名人生まれるって分かってる何の名人やまあね、今後のゲームに期待して、はい、ほんまですね、この辺でお終わりましょうか。終わっちゃいますか。終わっちゃいますか。わかりました。またどうせ次来るんやろ。来ます僕これのために予定開けるんで、まあ、コメント欄に来いか来るなか書いてください。嫌やな、来るか嫌やな打たれ弱いしなまあまあ、はい、終わりますか。わかりました、はい、チャンネル登録お願いしますね。お願いします毎度のことながら、はい、彼の松本さんの顔を押してください。押してください。ちょっとこうやって移動したのかな。ゲームみたいです。こっちで。それでは皆さん、またお会いしましょう。バイバーイ。